Alright, so here we are. Bamboo Fantasy new event. Make up and go, and it started yesterday, so let's. On one fine sunny day, Butto stepped out onto the deck, the ancient Grand Cipher. Dewa and Kokona are already up on the deck, working at some sort of task, an assortment of two light up before them. Ohayo, Dancho. Kino wa yoku nemureta kai?そうか、ならよかった。昨日の依頼結構大変だったもんね。今日はゆっくりできそう。はい、今日は依頼を受けるのはお休みってことになりました。それは何よりだ。働き詰めで疲労をためすぎると手違いにつながるからな。とか言ってるシルバネーも今後詰めがちなんだから気をつけなきゃダメだよ。気をつけるとしよう。Kokora is set to inherit the Grand Workshop that has existed since the time of war. Upon hearing about what the Lord goldreaching the end of the sky, she decided to join in on the crew Avengers. As an expert gunsmith skilled in both the development and maintenance of firearms of all kinds, her skills have proveninvaluable to the crew. Dewa left her hometown to embark on sniper training and stay at the gun workshop for some time. He became fast friends with Kokora's daughter, a workshop owner, and they grew touch each other.More than real slabbing man. With her hometown of Main Forest shut off by estate empire, Jiwa Joy got the crew to neolithic the Imperial Army. Her impeccable aim as a dead eye makes her andinvisible member of the crew. そんで二人とも何やってんだ？床に並べてるのは多分銃のパーツだよな。シルバネーの狙撃銃のお手入れと調整をしてるんだ。ちょいと複雑な構造だし、新しい技術も使ってる銃だから細かいところまで見ておきたくて。うわー、シルバさんの銃ってこんなにたくさんのパーツでできてたんですね。リリア・ウィン Look on with great curiosity。 ククル姉ちゃん、新しいグリスの壺持ってきたですよ。ありがとう、クムユ。こっちに置いてもらえる？はい。They came in by the owner of the gun shop and workshop. At a young age, Kumu Yu is the object of enslaved doting affection from her foster sister.Kokoru
often started by the smallest thing emit I don't know what to call she tried to top 10 herself up she gained a sense of compass over most of her many adventures with Danjo and company あれ?どこへ行くんですか?銃を持ってくる?あ、一緒にお手入れするんですね。お、いいね。一緒にやろう。細かい掃除は依頼がない日でないと難しいからな。お掃除、クムユもお手伝いするですよ。I see. Her name was Ku Mu Yu, but still had to learn a way to speak it properly. Danjo joined the sister for gun maintenance. あらかた終わったかな?お疲れ様でした。あっという間に組み上がって、まるで魔法みたいです。小さいパーツが多いもんだから、目が痛いですよ。目薬を刺そうか?取ってくるよ。この声はガラドアさん?とにかく大変なんだ。ガラドアさんがそんなに慌てるなんて、一体何があったの?確かお父ちゃんと一緒に武器防具の工房が集まったギルドの会合に出てたんだよね。それなんだが。はい、ガラドアさん、お水ですよ。飲んでください。これはありがてえ。いいか、ククルクモユ、とにかく一回銃工房に帰んな。え、まさかお父ちゃんかお母ちゃんに何かあったの?あのな、お前さんたちの両親が離婚しちまうかもしれねえんだ。はあ?なんだって?Your gunsmith sister raised shout of surprise in response. The rest of the crew also acquired with the owner of the gun workshop are equally taken aback.The crew is baffled at Galada's shocking revelation. ですよね。親方さんとおかみさん、とっても仲がいいのに、一体何があったんでしょう。
おたおたしてても仕方ない。団長、私たちちょっと銃工房に一旦帰るね。おった、今から寄り合いの気空艇のチケットを取るんじゃ時間がかかっちまうぜ。いいの団長、ごめんね、せっかくのお休みなのに。でもありがとう、本当に助かるよ。この借りは必ず返すからね。The airship takes off and makes haste to the gun workshop home of the gunsmith's sister parent. The moment Kokoro and Kumoyu are ready to knock on the door of their home, Lao Boy emerges from within.この声は、おかみさん？あわわ、完璧に怒ってる。鍵、鍵。頼む、少し、落ち着いて。落ち着けるわけないでしょ。だいたいね、あんたって人は。その喧嘩、ちょっと待った。あ、ククルにクムユ、それにシルバも、団長さんたちまで。すまね、邪魔するぜ。今回の騒ぎ、あんたらの娘さんたちにも無関係じゃねえと思ったんで呼んできたんだ。あ、ガラドアさん。お父ちゃん、お母ちゃん、離婚なんてしねえね。ごめんよ、びっくりさせちまったね、クムユ。すまね、俺も焦っちまって何があったかまともに伝えてねえんだ。この騒ぎが起こった原因を説明させてもらえねえか。オイラたちも聞いていいのか？その家庭の事情ってやつになるんじゃ。ああ、そのちょいと事情が複雑でよ。あ、それに予想様がいた方が俺たちも落ち着いて話せるかもしれねえし、同席してもらっていいか？それはもちろん、親方たちがいいならオイラたちは構わねえだよな。団長 gather around the table, the Gunsmith family to hear the story from Galada. And that end episode 1. But it's not yet, it's the hard one.Silva, Danjo, and company all stand watch as Kokoro and Kumoyu conduct maintain on Silva's sniper rifle. Just then, a hairy glider bust in. ちょいと遠回りなんだが、まずはなぜ武器屋と防具屋のギルドが会合を開いたかってとこから話すぜ。会合はガラドワさんと親方さんが参加してたんでしたよね。でもそもそもギルドって何ですか？まあギルドっつうのはよ、質がいい武器防具を作るために協力してる工房の集まりだ。自分のところの商品が売れるのは大事だが、それだけじゃいけねえ。武器防具は人様の命を預かる道具だろ。だもんだから情報をやり取りして武器防具の品質の底上げってのをやってるわけよ。なるほど、オイラたちにとっちゃありがたい話だな。でよ、またそれとは別に鉱山組合ってのがあるんだな。そっちは鉱山を持つ島が出荷する鉱物の質を守ったり価格を調整したりしてるんだよね。そうだ。でよ、
この鉱山組合が鉱物の価格を引き上げるっちゅう話をしてきたわけよ。え？なんでまたそんな？技術量の引き上げって名目だ。まあ納得できないわけじゃねえんだが、問題はその額面でよ。あんだけ釣り上げられちゃ、うちはこの重工房みてえなちょいと大きい工房はともかく、小さい工房は必要最低限の量を買うだけで資金繰りが苦しくなっちまう。そんなことになって、もし武器や防具の工房が潰れてしまったら、一番困るのはその工房がある島の人々だな。ああ、そっか。オイラたち気空師は気空艇で別の島の工房へ行きゃいいけど、定期便が少ねえ島だったら住んでる連中はそう気軽には別の島になんか行けねえよな。魔物が多い島なんかだと一個工房が潰れちまうだけで死活問題なんだよ。ギルドの資金で援助って場合もあるが、今回の場合は援助が必要そうな工房の数が多くてな。だからよ、鉱山組合の言う値段をそのまま受け入れるちゅうわけにはいかねえんだ。鉱山組合との交渉はどうなってるの？問題はそこよ。どうもあちらさんの態度が固くなでな、剣もほろろなんだ。まずは鉱山組合を交渉のテーブルに使わせんやならねえ。そしたらよ、重工房の親方が面白いことを考えてくれてな。お父ちゃんが？ええ、鉱山組合も興味を持つような金属素材に関する新しい技術をギルドで開発したらどうかってよ。いや、ガラルドアさん、その言い方は俺を持ち上げすぎだぜ。前からギルドじゃ加工技術だけじゃなく素材に関しても質を上げられねえかって何度か話題に上がってたんだ。新しい合金の配合率だの、新しい加工技術だの、鉱山組合も興味ありそうだろ。確かにギルドの工房にとっても鉱山組合にとってもすっごく役に立つ研究だよね。ってなわけでギルドや協力者の出資で新しく合金工房ってのを設立することになったわけよ。ガラドアさん？おう、なんだ？鉱山組合と交渉するってのと合金工房を作るってのは分かったですけど、それがなんでまたうちのお父ちゃんとお母ちゃんの喧嘩の種になってやがるです？だよね、お母ちゃん合金工房に反対なの？まさか、いいことだと思ってるよ。ギルドにとっても、うちの工房にとってもね。お母ちゃんが許せないのはね、その合金工房の責任者におじさんを据えよってことなの。おじさん？ダンおじさんのことだよね。おう、ダンおじさん。兄さんならもともとこの重工房の後継ぎになる予定だった人だしよ。職人としての知識も技術もあるし、ちょうどいいんじゃねえかと思ったんだが。ダメに決まってるでしょ。後継ぎだったくせになんで後継いでないと思ってんの。あ、いや、そら、あの人は絶対何かやらかすんだから責任者なんて絶対ダメ。そのダンおじさんってのはそんなに困ったやつなのか？お父ちゃんの言う通り
職人としては腕も悪くないよ。ただ…あ、なんだ、集まってんな。お、ダンおじちゃん。ほほ、クムユじゃねえか。なんか久々に顔見るな。ところでよ、腹減ったんだけど、なんか食っていいもんねえかな。もう何言ってんの。お昼はとっくに済ませちゃったわよ。だいたいお客さんも来る部屋にあくびしながら入ってこないで。だらしないんだから。おお、悪かった悪かった。お客さん来てんならよそで飯食ってくるわ。今のがククルたちのおじさんか。なんかのんびりした人なんだな。気を使わなくていいんだよ、 B さん。あの人はね、のんびりしてるんじゃなく、いい加減なの。あ、でもダンおじちゃんは優しい人ですよ。ちょっとだらしないけど。あのね、クムユ、そこさえなければいい人ってのは、それがあるから悪い人ってことなの。あの人を責任者にして何かやらかしたら、妹として私はみんなに顔向けできないよ。それこそ責任を取ってこの工房から出ていかないと。おかみさん、落ち着いて。ダンおじさんが失敗すると決まったわけではないのだから。いや、あの人は絶対何かやらかすよ。そうに決まってる。そう決めつけないでくれよ。兄さんだって職人として長いんだ。責任のある仕事を任せてやりてえよ。あんたはそう言うけど。待って待って、お母ちゃん。あのさ、今思いついたんだけど、一旦ダンおじさんに合金工房を任せて、私がそのお目付け役としてそばで見張るってのはどうかな。おじさんがちゃんと仕事をしてくれるかどうか私が見極めるよ。何言ってんの、ククル。あんたは今団長さんの気空団の一員なんだよ。団員として団長さんの旅のお手伝いをしっかりやんなきゃ。お母ちゃん、あんたを仕事を途中で放り出すような子に育てた覚えはないからね。それは。そんじゃよ、ギルドで団長たちを雇うってのはどうだ。そしたらククルは団員の仕事もお目付け役もやれるんじゃねえか。もともとギルドとしちゃ合金工房に護衛をつけにゃならんとは思ってたんだ。でもよ、ずっと居つける護衛を探すのはちょいと時間がかかる。それまでの間ってことでよ。それは、そりゃ団長さんたちが護衛についてくれるなら安心だけど。どうだ団長、雇い主はギルドってことになるからよ、支払いは心配しねえでくれ。それでククルたちの助けになるってんなら断る理由はねえよな。団長 Aki responding that it will be no problem. 助かるぜ。おかみさんもどうだい。団長たちの護衛の期間も、ククルをお目付け役にする期間もちゃんと区切って目処はつける。頼む母ちゃん。俺は工房に入ったばっかりの頃、兄さんにはそりゃ世話になった。それなのに兄さんのお株を奪う形で
俺がこの重工房を継いじまってよ、恩をあだで返したようなもんじゃねえか。ちゃんと兄さんにも責任のある仕事を持ってもらえてんだよ。それが兄さんのやる気にもつながる。お母ちゃん、クムユもダンおじちゃんのことを信じてです。ダンおじちゃんのお手伝い、クムユもククル姉ちゃんと一緒に頑張るですから。はあ、分かったよ、今回だけね。ありがとうお母ちゃん、私がダンおじさんのことしっかり見張るからね。本当に頼んだよククル。団長さんも巻き込む形になってごめんなさいね。気にしないでください、おかみさん、私たちも護衛頑張りますね。ね、Danjo nod in full agreement, helping to relieve the prophetess. Allow the time discuss wrap up at the gun workshop. Then is enjoy a meal at the cafeteria.ここの炒め飯はいいよな、焦げがあるのが余計いい。かじりながらちょいと一杯といくか。おい、そこのお姉さん、酒を頼みたいんだが。ダメ！なんでククル、ビビるじゃねえかよ。もう昼間からお酒飲んじゃダメだってば。いいじゃねえかよ、今日は俺非番なんだぜ。お話があるですよダンおじちゃん、お酒は我慢してククル姉ちゃんの話を聞いてほしいです。おクムユじゃねえか、ちっこいから一瞬気づかなかったぜ。泣き虫だったお前さんがずいぶんしっかり喋るじゃねえか、旅に出た甲斐があったな。本当です、クムユしっかりしてきたですか。ああ、見違えたんじゃねえかな。まあ見た目はちびっこいまんまだけど、飯ちゃんと食ってんのか。あ、なんならおじさんと一緒にここで飯食ってっか。相変わらずだなダンおじさんは。ダンおじさんと話してるとなんでか話があっちこっちに飛ぶんだよな。あのねダンおじさん、おじさんの新しい仕事が決まったから。俺の仕事？あ、なんだ、大口の契約でも取ってきたのかい。お前たちの母ちゃんはしっかり者のやり手だからな、あいつがいりゃ職人は食いっぱぐれねえな。ダンおじさん、ギルドが新しく作る合金工房の責任者ってことに決まったから。は？俺が責任者？本気で言ってんのか。向いてねえよ俺は。見りゃわかるだろ、若い職人でもっといいやついるぜ。お父ちゃんがダンおじさんに大きな仕事を任せたいって決めたんだ。あいつ変に気を使っちまってま。ククル姉ちゃんとクムユがダンおじちゃんがお仕事になれるまでお手伝いするですよ。一緒に頑張るですダンおじちゃん。でも絶対やってもらうからね。これが原因でお父ちゃんたちが離婚なんて私たち嫌なんだから。なんでまた俺が責任者をやらねえとあいつらが離婚すんだよ。それはその話すと長くなるですけど。長いのか、じゃあ聞くのもめんどくせえな。おかみさんは
ダンおじさんが責任者の役割を全うしないのなら連帯責任で重工房から出ていくと。はあ、そんなこと言ってんのかい、あいつは。弱ったな、んなことさせるわけにいかねえし、一応やってみるけどよ、はあ、果てしなく自信ねえな。Looking at her, this brilliant uncle filled Kokoro with fascination. Excellent. But they have made some progress at least. All the crew of Kanduna is dead and asleep. Days later, the crew is gathered by the landing zone ready to take off for the alloy foundry. Mama and Papa Gunsmith are also present to see Danjo and company off. So, Ani-san, Gokin Kobo no koto, yoroshiku tanamasu. Danjo-san.合金工房の護衛よろしくお願いね。それとククル、クムユ、おじさんのことしっかり見張るのよ。うん、わかった。お母ちゃん、そんなに心配そうな顔しないで。ダンおじさんは職人としちゃ技術のしっかりした人だもん。きっと大丈夫だよ。だといいんだけどね。Although a tinge of concern still lingers in her voice, the cipher takes off.到着ですね。そういや、なんで合金工房の建物ってバルツに建てたんだ？重工房の近くじゃダメだったのか？ああ、それはね。バルツの太后さんに合金工房について話したら興味を持ってくれたんだって。鉱山組合の値上げの件もあんまり良くないことだと思ってるみたいで、ギルドへの協力ってことで合金工房の建物を提供してくれたんだ。そうだったのか、気が利くな。バルツの太后さんも話に噛んでんのか。ますます俺には向いてねえんじゃ。まあまあ、ダンおじちゃん、そう言わねえでください。合金工房の建物はこっちの道にあるそうだ。まずは行ってみるとしよう。はい。ここが合金工房。わあ、立派な建物ですね。お部屋もたくさんあるみたいです。ありがたいな。太后さんには改めてお礼を言わなくちゃ。とはいえまだガランドだな。もしかしてベッドすらねえんじゃねえか。ってことはもしかして新しくベッドを変えるです。そういうことだな。道具も家具も一から揃えていかないと。ギルドの方からもまずは私たちで使うものを揃えちゃっていいって。金属加工用のかまども製図用の机も使いやすいやつを自分で選べるんだよ。クム坊、かまども机も、いやー、すっげーです。
面倒じゃねえかな。あ、いやまあお前さんたちが楽しいならおじさんそれでいいけどよ。工房の道具以外にもお布団とかお鍋とか必要なものってたくさんありますよね。今からよろず屋さんに見に行きませんか？あ、ちょっと待って。Could you explain that it would be more efficient for make a list of what they will need to purchase? だったらその間、クムイは工房の中見て回りてえです。クムイ、you want to check inside to see what furnishing and tools are already present? Don't you give an understanding nod? 一緒に見て回りましょう。The crew split up, each member scoping out a different part of the building. Kokoro make her list based on everyone's finding. お待たせー。よろず屋さん行こう、団長。ダンおじさんも。俺もかい？ククルたちの好きなように選んでくれりゃいいんだが。もう買うものはちゃんとダンおじさんが把握してなきゃダメだよ。そうです、ダンおじちゃんは責任者なんですから。ああ、分かった分かった、行くって。帳簿付けも俺がやんなきゃなんねえのかな。Unable to list his needs, then accompany Danjo and Bunny for the exclusion.ご入り用でしょうから何でも発注してください。シェロちゃん頑張って揃えますよ。よろず屋さんがそう言ってくれるととても心強いな。本当だね、よろず屋さんに頼めば揃えられないものなんてなさそうだもん。おやおや、そんなに褒められちゃったらますます頑張らないとですね。まずは何からご案内しましょう。お母ちゃんからまず最初に書類やお金を入れておく金庫を用意するよう言われてるんだけど。ああ、それでしたらこちらの商品がおすすめですよ。お、頑丈そうな金庫だな。やはり大事なものを守るためのものですから、作りが頑丈に越したことはありません。この金庫は鍵の信頼度が高くてですね、いろんなお店で使われてるんですよ。よろず屋さんも使ってるの？ええ、全部じゃないですけど
売り上げを一時的にしまっておくのに使ったりしてますよ。ふむふむ、よろず屋さんも使ってる金庫なら頼りになりそう。ダンおじさん、この金庫を買って帰ってもいい？いいんじゃないか。もう張り合いないな。よろず屋さん、この金庫一つちょうだい。はいはい、毎度あり。他にも小入り用のものはありますよね。それと一緒に合金工房へお届けしましょうか。ううん、金庫だけ先に持って帰るよ。ギルドから結構な額を預かってるから、とにかく早くしまいたくて。なるほど、わかりました。でしたら代謝をお貸ししますね。ありがとうです、よろず屋さん。As Hirotake prepared the handcart, the crew picked up all other items that you need. お待たせしました。ありがとう、よろず屋さん。さて。ああ、待て待て、シルバー。俺が持ち上げっからいいよ。え？よいしょ。重っ。出て、腰に来た。いくらなんでも重すぎじゃねえかこれ。大丈夫ですか、ダンおじさん。無理させてすみません。気にすんなや。女の子に重いもん持たせるわけにもいかねえし。出て。ダンおじさんって親切なんですね。なんで突然褒めんなよ。慣れてねえから心臓止まるわ。俺はこの金庫持って先に合金工房に戻るぜ。あと頼むな、ククル。 No sooner does he speak these words than he leaves dragging the pushcart behind him。 もしかしておじさん照れたのかな。ですね、ダンおじちゃん優しいのに、優しいって言われるのは苦手なんです。ああいうところがあるからダンおじさんのこと嫌いにはなれないんだよね。今回のことでダンおじさんが仕事にもマメになってくれたら万々歳なのにな。Having returned from the knick-knack check, the crew began cleaning up the alloy foundry. Kokoro slipped into something more comfortable and led the clean-up operation. After intense sweat of the floor, Hirotake deeply bathed alive with the also good Sanjo and company order. ベッドは階段上がった奥の部屋に置いてもらって。ククル姉ちゃん、そういや持ってきた本ってどこに置くですか？あ、本棚も発注しなきゃ。とりあえずこっちの隅にでも積んどいたらいいんじゃねえかな。場所は余ったりしよう。はい、了解です。こっちの部屋の窓拭き終わったぜ。
カーテンはどれかけるんだ？あ、ちょっと待ってね。カーテンはまとめてこっちの箱に。おっと危ない、ルリア、足元にタライが。Lilia tipped over a heavy basin filled with water, but Danjo quickly held Lilia to balance. Thank you. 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 Working in gateness, they finished tidying up the place by evening.団長、ルリア、B、片付けまでやらせてごめんね。これで寝るところが確保できたよ。こんくらいお安い御用だぜ。When Garnet saw it from the clean up, Jua put on fresh chain of clothing and returned with a contained a teapot and teacup. さあ、お茶が入ったぞ。一息つくとしよう。シルバ姉ちゃん、ありがとうです。ん？カップが余ったということは、あ、ダンおじさんがいない。いつの間に。あ、私さっきお話ししたと思うんですけど、確かついさっきベッドを組み立てるのは一緒にやったよな。もうフラッといなくなっちゃうの相変わらずなんだ。探しに行きましょうか、ククルさん。とはいえ今日の片付けはもうほとんど終わってるしな。あんまりガミガミ言うのも。あ、そろそろご飯の準備もしないと。ダンおじさん、ご飯までに戻ってくるかな。では料理の方はククルに頼むとしよう。私がダンおじさんを探してくる。少し時間がかかるかもしれないから、もし帰る前に夕食ができたら温かいうちに食べ始めていてくれ。ごめんシルバネ。謝ることではないさ。では行ってくる。ここいらが飲み屋街なんだな。Then walked around the crowded halls. おっと、いった。おいおっさん、どこ見て歩いてんだ。目ついてんのか。すまね、俺が悪かったよ。勘弁してくれ。情けねえおっさんだな。見てるだけで気分悪いぜ。はあ、おっかねえ。喧嘩にならねえで命拾いしたぜ。ほんと喧嘩なんかしていいこと一つもねえよな。分かってんだけどな。ククル怒ってっかな。怒ってるよな。帰りたくねえな。だけでも結構明るくなるもんだな。これならランプがなくても飯を食うのは困らなさそうだぜ。ランプのことすっかり頭から抜けちまってすまねえです。気空艇から持ってくるにはチートばかし、合金工房は発着場から遠いですし。気にしないでください、クムユちゃん。なんだか特別な感じがして楽しいですね。そう言ってもらえると助かるよ。はい、ホットサンド焼けたよ。
温かいうちに食べてね。わー、おいしそうです。ありがとうございます、ククルさん。He lied in on the dim light of the candle. Danjo and company begin feasting on their dinner. なんな、クムユ、ダンおじさんって昔からあんな感じの人なのか？重工房のおかみさんの兄ちゃんなんだよな。だいぶ性格が違うみてえだけど。クムユが覚えてる限りは、ダンおじちゃんはあんな感じですね。フラッといなくなっちまったり。あ、でも職人として腕はいいし、それに何よりとっても優しいんですよ、おじちゃんは。クムユが小さい頃、ククル姉ちゃんが工房で修行を始めて、寂しくてしょんぼりしてるクムユをダンおじちゃんが慰めてくれたりってことがよくあったです。おじちゃん、あんまりクムユが落ち込むからってお菓子を買ってきてくれたりして。優しいところはダンおじさんとクムユちゃんのお母さんそっくりなんですね。はい、そうなんです。今思えばダンおじさんが私やクムユにくれたお菓子って多分賭けごとのあぶく銭でだったんだよね。うん、そこで私たちにお菓子ってなるあたりが本当悪い人じゃないんだけどさ、もうちょっと真面目に仕事に打ち込んでくれればな。そうすればきっとお母ちゃんとダンおじさんもうまくいくってのに。Danjo and company are still enjoying their grilled cheese sandwiches. Dan is at Traven ready to enjoy the local variety of drink and snack for with them. さて、バルツの酒ってのはどんなもんかね。Before he able to put his mouth to the glass, a voice called out from behind. Oh, Silver, じゃねえか。どうした？俺一杯引っ掛けようと思うんだがよ。お前さんも一緒に飲むかい？わかりました。ご一緒します。条件？なんで酒飲むのに難しいこと言うなよ。私と飲み比べで勝負してください。飲み比べ？へえ、真面目なシルバーがそんなこと提案するとはな。私が勝ったら合金工房の責任者としておじさんこそ真面目に職務を全うしてください。なんだいそれ。もし私が負けたらダンおじさんの言う通りにすると約束しますから、いいですね？ Ryan is still at loss for words. Silva gets seat as asked for Fisher of your end.おい、この酒結構効くぞ。シルバー、お前さん酒強かったか？ダンおじさん。シルバー let the beer gush down her throat before placing the glass back on the table.
ククルとクムユのことを本当の妹のように愛おしく思っているし、重工房の親方さんとおかみさんを両親と同じように尊敬しているんです。おう、そりゃ知ってるよ。知ってるけどよ。So then, Nisite seeing him grab his gut, his inappropriate sucking the another mouthful. それだけじゃない。ダーンおじさんにだって、とてもお世話になりました。狙撃銃以外の銃の解体と組み立てを教えてもらったり、不注意で狙撃機を割ってしまって帰るに帰れない私に大丈夫だと言ってもらったこともある。そんなことあったっけか。ああ、いや、あったな。でもよ、あれはお前さんが申し訳なくて工房に戻れねえでいたもんだから、あいつらならそれくらいで送りゃしねえって教えただけのことだろ。ダンおじさんが思うよりずっとダンおじさんは親切な人です。買いかぶりだぜそりゃ。ああ、私は重工房の皆さんには幸せでいてほしい。だからっ、今回は逃げずに向き合ってください。どうか。ダメだ、さすがにもう飲めねえ。それじゃあ俺の負けだよ、負け。まあ一応やれるだけやってみろ。勝負しちまったもんな。シルバ、おい、寝るなよ。おじさん困るよ。Dan is unsure what to do with Silva, who is part of it, her face on the table. His indecisive self may seem rather unreliable, but yet a committed.And he intends to ship it. Asa gohan dekita yo. Minna, kao arattoi de.It's eat the morning after Silva and then drinking conversation. Riku sit down to a breakfast Riku made for them. おはよう、昼食人の姉ちゃん。おはよう。ビート団長、ほっぺにシーツの跡ついてる。あ、本当ですね。お揃いです。
すまない。遅くなった。シルバ姉ちゃん、大丈夫です？顔色悪いですけど。ああ、大丈夫だ。きっと。ちょっと疑わしいです。ダンおじさんまだ寝てるかな？ベーコンが冷めちゃうし、起こしてあげないと。あ、ダンおじちゃん、おはようですよ。あ、おはよう。あ、だいぶ。よかった。ご飯できたし呼びに行こうかと思ってたんだ。ああ、まあなんだ。責任者ってやつなんだろ。朝ぐらい起きねえとな。なあシルバ。そうですね。それじゃみんなでいただきますしよっか。いただきます。By the time they share the table and start discussing for the day, a knock can be heard from the entrance.おはよう、おさん。邪魔するぜ。あ、ガラドーさん、いらっしゃい。おお、シルバーいるか。なんだ、珍しくチートばかしぼんやりしてやがんな。ああ、すみません。昨晩少し立て込んでしまって。私に何か？実はちょいとギルドからお前さんに頼みたいことがあってな。団長、護衛の依頼中に悪いが、シルバーの力を借りていいか？団長 turn to Lilia。 シルバーさんがいいならいいですよね。Seeing the Joe nod, Lada's expression is one of relief. じゃあ、シルバ、ちょいと頼むぜ。わかりました。団長、すまないが、ククルたちのことをよろしく頼む。シルバ姉ちゃん、行ってらっしゃいです。さてっと、それじゃあ団おじさん。仕事始めよっか。お手柔らかに頼むぜ。The gun expert lay out pertinent document on table and begin discuss our production. やっぱり硬いだけじゃダメだから。しなやかさが欲しいよね。武器ってのは衝撃に耐えられねえとダメですもんね。ああ、そっか。銃とかだと中で火薬が爆発すんだもんな。脆くて武器や防具には使えないんだ。とは言っても配合っつうのは長い歴史の中で編み出されてきたんだからよ。正統派っつうか使い勝手のいい配合はすぐに新しいのは見つからねえんじゃねえのかい？との交渉は早いとこ始めなくちゃいけないし。
あんまり地道なトライアンドエラーはしている暇がないかも。こういう場合は発想の転換が必要だよね。ああそうだな。まあ例えばだけどよ、高級路線を狙ってみるとかかね。高級路線です？そう、量は必要じゃねえんだけど、ちょっと使うと性能が上がるみてえな。いやいい加減言ったわ、忘れてくれ。いや、いいかもしれないよ、それ。高級路線、ちょっと使うだけ。例えばだけど、魔力の付与が簡単にできる素材とか、魔術と相性のいい金属ってやっぱり高価だし、取り扱いが難しいことが多いもんね。確かに、相性のいい別の金属と合わせて何か面白いことできねえですかね。ああ待て待て、魔力だの魔術だのと相性がいい素材は加工が難しいことが多いだろ。となるとかまどについてもちょいと考えなきゃいけねえんじゃねえか。あそっか、ギルドから預かってるお金にも限度があるもんね。実験に使う少ない量の金属素材をうまいこと扱えるかまどが欲しいけど、小せえかまどって余計高いんですよね。そもそも金属素材の量が少ないと結果が安定しなかったりもするしね。特殊な加工をするとなると、かまど自体も魔術が使える職人が手作りするもんだからな。おうよ、金属っつうのはまあまず溶かしてから加工するんだ。あくまで傾向だけどよ、魔術と相性がいい金属は溶け出す温度がめちゃくちゃ高いのよ。ところがその温度になるとかまど自体の素材が持たねえ。魔術をかけて壊れないようにするんですね。そういうこった。あとはまあ炉心の温度の安定化とか、魔術使ってるやつはいろいろ便利だぜ。便利なやつほど高価なんだけどね。ああそりゃそうだろうな。考えることがいろいろあって大変なんですね。専門的な話ばっかり聞かせちゃってごめんね。そんなことないです。お話を聞いてるの楽しいです。初めて知ることばっかりで。ククルさんたちも悩んでるとは思いますけど、ちょっと楽しそうです。お鋭いな、ルリアは。やっぱりアイデアを出すのってめちゃくちゃ楽しいんだよ。試してみて金属いっぱいあるですもんね。ほら楽な方がいいけどな。まあでもククルとクミが楽しいならいいか。ふむふむ、あいつら夫婦も娘たちをあんなに可愛がってのに俺に預けたんだもんな。シルバーとの約束もあるし、たまにはちったしっかりしねえと。全然自信ねえな。
They have passed since Danjo and company met Aloy found their home. Although they still lack sufficient to an idea, every day managed to be fulfilling one. Nani, Danjo? Atashi, ima waratte ta?バルツに来る前は結構いろいろ心配してたんだ。だから気が抜けたというか。もちろんいい意味でだよ。ダンおじさんもいつもよりずっとやる気を出してくれてるし。夜には飲みに行ってるって？それくらいは息抜きしてもらわなきゃ。Fortunate Dan doesn't seem to be as consumed with blood as Kukuru Mata has feared. Though he does wander off to nearby tavern rather frequently, as Danjo points out. あれ?ダンおじさん、これからお出かけですか?ああ、ちょいと飲んでこようかと。団長よ、付き合わねえか。ダメですよ。まだお酒飲んじゃいけないです。飲ませねえよ。一人酒も寂しいからよ。ジュースでもつまみでも好きにやっててくれりゃいいんだ。そんで酔っ払ったおじさんをここまで連れて帰ってくれよなあ。おじさん、それが狙いかよ。まあ、オイラたち、護衛なのにほとんど仕事してねえからな。夜道を帰ってくるおじさんを守るのも、オイラたちの仕事、なのか?まあまあ、考え込むなよ。美味しいもん食いに行こうぜ。団長、ends up.Accompanying Dan regularly on his trip to the tavern. 一人酒が嫌っておじさん寂しがり屋なんだな。それだけじゃないと思いますよ。多分私たちに気を使って護衛のお仕事をさせてくれてるんだと思います。確かにちょっと暇だけど。そうかな。そうですよ、きっと。ダンおじさん優しいですから。そう思いませんか？ルリアが言うならそうなのかもな。How can they continue? おはようございます。今窓を覗いてる人がいて、挨拶しようと思ったらすぐいなくなっちゃったんです。何だったんでしょうね。おはよう、団長。ルリア、朝ごはんできたよ。おはようございます、ククルさん。はーい、すぐ行きます。団長、それに団おじさん、私ちょっとよろず屋さんに行ってくるね。ああ、そういや今日あたりかまどの発注をかけるっつってたか。
とは細々入り用なものを買ってくるよ。お、任せたわ。そんじゃあ俺は。留守番だろ、おじさん。俺のこと分かってきたな。団長よ、ごえったって誰も来ねえわけだし、荷物運ぶの手伝ってやってくれよ。ああ、任せとけ。団長メイフォーデニックナックシャック alongside Kukuru and Kumuyu。品とは別件です。こちらをもらってください。この箱はって、うわ、思ったより重い。団長へくる get the box open。スベスベした金属がいっぱい入ってるけど高価じゃねえよな。こいつはインゴットだよ。同じ大きさに成形して扱いやすくしてあるんだ。金属の配合をいろいろ試してもらいたくて珍しい鉱物を集めたんですよ。鉱山組合とは違った秘密のルートを使ったので量はちょっとずつなんですが。そんなことないよ。これなんてもしかしてユリイカ島特産の鉱物だよね。え、ユリイカ島ってもうとっくに閉山しちまってるんじゃ。そうなんだよ。私もユリイカ島産鉱物のインゴットなんて初めて見た。よろず屋さん、本当にありがとう。私たち研究頑張るね。ふふふ、商人として期待しちゃいます。こう天気がいいと眠くならな。昼寝してえな。でも真面目にやんねえとな。帳簿でも確認すっかな。Something unexpected happened at the least the body said。 なんだ。The door into Foley had pried open. Molly Cowman come flooding in. 邪魔するぜ。な、なんなんだ、あんたら。出てってくれよ。どうせ留守番するなら、あのジョーちゃんたちにしろよな。Oh no, Uncle Dan! The courtyard man kicked Dan in the knee, sending him down to the ground as the otter gathered around. なんなんだ、あんたら、なんなんだよ。怖い人に頼まれちまってな。この工房が本格的に稼働する前に潰しに来たのよ。新しい合金なんてのは商売の邪魔になるってんでな。あんたら
口座。あったたたたたた。おーっと、そこまでだ。そうさ、利権問題ってやつだ。わかるよな。わかったら、とっとと工房を畳んで地元に帰りな。怖い人とかそんなもんの前に、目の前のこいつが怖えよ。逃げられねえかな。あ、でも俺が逃げたら、それこそ工房がぐちゃぐちゃにされちまう。そりゃダメだ。ククルもクムイも、それにシルバーだってがっかりさせたらかわいそうだ。はっ、なんだその目つき。あんたの玉を握ってんのはこっちなんだぜ。ああ、それか、ジョーちゃんたちに怪我の一つ二つさせちまうのもいいな。あ、指をこう。なあ、職人なら困るだろう。やめてくれ。メータちゃんすげえいい子たちなんだ。俺だったらいくら殴ってくれてもいいからよ。メータちだけは勘弁してくれ。ああ、言える立場だと思ってんのか。頼むよ、メータちは。一方的なお願いなんてもんをしていいと思ってんのか。見せるもんがあるだろう、誠意ってやつがよ。それは金を払うから。それならあんたたちも得するだろう。あんたたちの雇い主が依頼に対して払った額より高い金払うからよ。案外分かってんじゃねえか、俺らの流儀が。じゃあ期待してんじゃねえ。出すもんとっとと出せや、こら。分かってるよ。ギルドから預かってる金だ。勝手に使っちゃならねえ。でも俺がお咎め受けてククルとクムユが危ない目に遭わずに済むなら。さあこれ持って、とっとと消えてくれ。わかったよ、いただいてくぜ。引き上げるぞ野郎ども。やっちまった。でも他にどうしろってんだ。ひーふーに、ほう、奮発しやがったな。いいんすか、依頼を投げ捨てちまって。誰が依頼を投げたって。そんなことするわけねえだろ、金がもったいねえ。もちろん依頼はやり遂げるさ。この金は小遣いってところだな。なっ、そんなのいいのかよ。いいんだよ、こっちには鉱山組合の組長様がついてるんだからな。さあ火種を用意しろ、目障りな工房をとっとと消すぞ。ダンおじちゃん、ただいまですよ。あれ、どうしたんだよおじさん、床に座り込んじまって。何か落としたのか。ああ、なんでもねえ。買うもんは買えたか。バッチリ。それと
町のパン屋さんで焼きたてパン買ってきたよ。おじさん、ご飯待たせちゃったよね。すぐお昼にするね。ああ。火種になりそうなもん集めましたけど、マジでやるんすか？ああ、何言ってやがる。いや、でも金ももらったし、女の子がいるんだから顔にやけどでもこさえたら。生きてるだけで儲けもんだろうが、ぐずぐず言うな。The Hawkeye man's diet has been sitting fine. That will soon heal good the entire body. Meanwhile, Kukuru is making soup in the kitchen. なんか焦げ臭いような。え、新品のお鍋焦がしちゃったかな。いや、そっちの鍋からじゃねえんだ、こっちの窓の方から。大変だ、外壁火がついちまってる。火？The window wide open, Dancho grabbed his bucket hand to him and poured it over the fire. Fortunately, the flame had not spread too far yet and quickly withered away after a few buckets full of water. Yosh! Hi wa chanto kieteru yo! Arigato, minna! Haaaaaa! Yo!よかったです。ミーさん、お手柄ですね。よせやい。でも、なんでまた火なんてついたんだろうな。捨てられてそこらを転がってた瓶がレンズの代わりになったとか。まさか。そのまさかかもな。誰ですか、こんにゃら。誰だろうな。まあ、工房を潰して小遣い稼ぎとしゃれ込んでる連中さ。工房を潰す？あんたがうちの工房に火をつけたの？
ちょいっと怖い目にあって出て行ってもらおうと思ったんだが、手抜きはダメだな。キャンプファイヤーは夜中じゃなきゃ失敗するわな。Incense at the main worth. Don't you ready a weapon? へえ、やるのかい？こんなガキが護衛とは、とんだ貧乏工房だな。ひ、こいつを舐めてんじゃねえ。団長さん、クムヨも一緒にこいつらボッコボコにするですよ。クムヨたちの大事な工房に嫌がらせなんて不貞野郎です。ははっ、子供の喧嘩じみて来やがった。だがな、大人の喧嘩ってのはもっと激しいんだよ。激しさだったら負ける気しない。団長、やっちまおう。邪魔くさいガキどもだ。かわいがってあげるわね。打ち砕く。やめるな。どけた。失せろ。痛いか。痛いよな。痛いだろう。邪魔立てする者に用を解ける。失せろ。解けた。失せろ。解けた。邪魔だ。痛いか。痛いよな。痛いだろう。I for shot this bow. 綺麗なバラにはトゲがあるの。傷つくことを恐れるな。信玄の加護を受け進むがよい。こらよ、目指せ。我を通せると思う。邪魔者はいなくなったようだな。Part here, and I will take a break for 1 hour, and I'll be back. So, yeah.